ウェイヨー、どうもかけまるです。このオープニングは後撮りとなっております。今日はかっくんにあるドッキリを仕掛けます。かっくんなんですけど、最近髪の毛切って染めてパーマなんかかけちゃって、ちょっと調子に乗ってるので懲らしめていきたいと思います。早速本日の企画はででん、もしも架空請求の電話が来たらポンコツ彼氏はどうするのか。本日はですね、私たちの事務所の社員さんに詐欺師のふりをして電話をかけてもらいます。事務所の人たちはもちろんかっくんの個人情報を知っているので、個人情報を使って脅していきたいと思います。さすがに個人情報まで出されたらポンコツ彼氏は絶対にお金振り込むと思うので、懲らしめていきたいと思います。それではやっていきましょう。かけまる、マジお腹痛い今日。マジお腹痛い今日。分かんない。それないでしょ。出ない。学校とかじゃない。違うよ絶対。出なって。なんでそんな嫌なの。嫌でしょ、変な人の電話。変じゃないよ。どんちゃん出る。新宿って書いてあるじゃん。誰や新宿って。おヤクザと絡んでたっけな。新宿行くおヤクザ。怖い。まあ、出なって言うよ。ね、また来る。出なって。急病だって。もしもし。はい。ロカルシンサービスドリーミーの小坂井と申します。あ、はい。先生、今お電話よろしいでしょうか。はい、大丈夫です。この度ですね、ユーザー様が弊社のサービスを2月21日20時31分から利用している履歴を確認いたしました。え、ちょっとその電話になるんですけども、当社のサービスはユーザー様が、動画拝見させてもらうときにもう確認しているとは思うんですけども、すべて有料制となっておりまして、2月からサービスを利用して3月経った現在でも入金が確認できていないので、そのお支払いの催促のお電話となっております。え、切る切る普通。何どうしたの。いっちゃうね、しょうがきっと。なんていや、なんか普通に電話が来た。なんて。もしもし。はい、すいません、お電話切れてしまったみたいなんですけども、大丈夫ですか。あ、ちょっと大丈夫ない。大丈夫ない。あれ、さんのお電話でよろしいですよね。あ、はい。弊社のサービス、2月から利用していると思うんですけども、ちょっとお支払いがまだ一度もされていないので、ちょっと、はい、その利用料ですね。はい、でこちらいつお支払いできるかなっていうご確認のお電話になるんですけども。ちょっと待ってください。ちょっと何ですかこれ。もう3ヶ月以上入金が未だにされていなくて、いつ頃ご入金していただけるかなっていう催促のご連絡になります。え、そんな動画見てないですけど、ドリーミーですか。ドリーミーって動画配信サービスですね。大人向けの動画になるんですけども、そちらは何度か利用していると思うんですね。ドリーミー、ちょっと一回待って。
ってもらっていいですか。ちょっともう一回質問します。あ、かしこまりました。すいません。はい。やばい人が電話来たんだけど、なんか動画見たから金払えてきた。え、なんか大人向けの動画でも会員登録なんちゃらなんちゃらとかしたんだけど見た。いや、じゃあ見てないけど、その、なんかそれでお金かかるとか意味わかんないじゃん。しかも、なんか登録したんじゃない。いや、しないよ、そんなすごいね。普通に論破しね、論破しね。え、実際これさ、詐欺なんで電話番号わかるのじゃん、名前と。どうでしょう。あ、その、登録したからかな。え、でもしたんじゃん。え、したけど、すごい別に月額いくらとか書いてなかったし、普通は普通になっちゃう。ドリーミングとかよくわかんないとこ、私そんなことはしてない。だから論破しないし、よくわかんない。あ、はい、もしもし、はい、大丈夫ですか。証明書とかであるんですか。登録しましたんで。証明書はないんですけど、会員情報であれば、こちら今口頭で申し上げることは可能ですよ。御社のサイト、御社自体はまず知らないので、多分ご住所ももしよろしければ口頭で申し上げましょうか。別にいいんですけど、多分、人違いだと思うんですよ。かける様ですよね。東京都のお住まいの。違います。いや、してないです、してない、そんなの。そしたらお支払い意思ないっていうことですかね。そうすると利用規約に記載してる通り、こちらの住所の方に内容証明をお送りさせていただいて、民事事件という形で対応させていただくことになるんですけども。いや、おかしいじゃないですか、さすがに。でもほら、こちらでご登録の履歴も残っていますし、ただ今ここで登録してないと言っても、弊社としてもお支払いしていただかないと非常に困るので、もし違うということであれば、弁護士雇っていただいて、東京地方裁判所の方でお支払いするかしないかっていうのを判断していただくっていうのがいいと思うんですけども。詐欺じゃないですか、それって。詐欺だったら訴訟とか起こせないので、もし詐欺と思うのであれば、弊社宛てに情報とかホームページに記載してあるので、詐欺っていうところで訴訟を起こしてもらったら構わないんですけども。いや、いくらですか。こちら月で12万の3ヶ月分ですね。賃料も含めて46万円になってます。論破しないし。はい。いや、ちょっと。いや、ちょっと。大体口頭でいいので、いつぐらいにご入金いただけるかだけいただいてもいいですかね。いや、そんなに無理。そしたら今月末までですかね。そうすると賃料またプラスされていっちゃうと思うんですけども、今日であれば46万円になるんですけども、今月末ってなると、おかしい。はい。民事事件に、はい。あ、どうぞ。訴えていただいても、こちらからも、こちらとしても、今月末に届かなければ、裁判所で手続きさせていただくので、おそらく来月中には内容証明届くかなと思うんですけども。そういった動画は普段見られないですかね。いや、そんなに見ないですか。先月、今月も動画見てる履歴が残ってるんですよね、アカウントで。いや、多分僕じゃなくて、僕の端末ログインして違う人とかじゃないですか。あ、その携帯でですかね。いや、多分僕見ないんですよ、今。一切。見たことない。いや、見ないんで。はい。本当に、やめてもらえないです。そうなんですね。ただ、とりあえずじゃあ、今月までに、ちょっと一回、はい。ですね、
すいません、本日はお忙しい中ありがとうございました。ご入金の方お待ちしております。はい、はい、失礼いたします。なんと26万だな。どうしようどうしようどうしよう、やばい、46万いく、今月どうしよう。いやこれマジ友達言わないで、嫌でしょこんな言わないの、捨てて、助かんないよ。マジで終わった、マジで終わった、人生終わった。体調悪くなって竹丸、うん、お兄さんお金払ってください。お兄さんお金、ドッキリ、てってれー、ドッキリ大成功。よかった。はい、ということでドッキリ大成功でございます。どうやったのあれ、友達、ジェットスターの社員さんにご協力いただきました、ありがとうございます。人脈広すぎやろ。はマジ怖かったんだけど、怖い、やばいっしょ。うわ46万浮いた、これでよかった。マジ焦った。でもさ、焦るってことはそういうサイト見てるってことでしょ。それはいや見てないよ、だから別に見てないけど、見たことがあるからそれだったのかなみたいな。見てない見てない。どんだけ焦ってん。じゃあ見てないよ。見てないよ。提出、見てないよ。これね、うちは知ってるんだよ、プライベートモードの方に男の子入れるの。ちょっとマジで入って、待って待って待って、ガチやん。こういう乗り方もあったらガチやん。プって書いてあった。